こんにちは、粟田洋介です。今日は作品全体にメリハリを持たせる方法を紹介したいと思います。そしてその方法をもとに実際にその練習をしていきたいと思います。まあ練習っていうよりも実際に作品を仕上げようと思ってるんですけど、その仕上げる過程でそのメリハリをつける方法っていうのを考えながら絵を描いていこうと思っています。メリハリのある絵って言っても、例えば線がくっきりしてるとか、そういうメリハリの付け方もあるんですけど、今日紹介するのは全体的にですね、白と黒のバランスをつけていくっていうことです。ポジティブスペースとネガティブスペースっていう言葉を聞いたことがある方もいらっしゃると思うんですが、ポジティブスペースとネガティブスペースっていうのは立体作品にも存在するし、平面の作品にも存在します。これは私が昔作った立体作品なんですけど、ネガティブスペースっていうのはこういう部分ですね。こういう部分、穴が開いてたりとか削れて、こういうない部分ですね。それに対してポジティブスペースっていうのは、この部分、出っ張ってる部分、穴が開いてるのの、この周りの部分、というかこの全体、これテラコッタ粘土なんですけど、このテラコッタ粘土が存在してる部分がポジティブスペースで、存在してない部分、穴が開いてるとか切れ目が入ってるとか、このない部分、空間の部分をネガティブスペースと言います。ポジティブスペースっていうのは物質がある部分、ネガティブスペースっていうのは物質がない部分のことを言います。簡単なことですね。平面の作品で言うと、これ何にも書いてない白いキャンバスなんですが、白がネガティブスペースということになりますので、今はネガティブスペースしかありません。そしてポジティブスペースっていうのは、例えばこんな風に黒で塗った部分ですね。この黒い部分がポジティブスペース、そしてこの白い部分がネガティブスペースっていうことになります。大げさにポジティブスペースとかネガティブスペースとか言いましたが、こんな簡単なことです。まあ黒い部分、色の濃い部分と色の薄い部分があるっていうことを意識すると、作品の全体的なメリハリっていうのがつくと思います。最近構成の練習をする動画を上げたんですけど、ここでも構成っていうのを考えながらネガティブスペースとポジティブスペースをつけていきます。この絵の具が垂れるとこがいいなと思って、こんな感じで遊んでみます。ちょっとこれは後でなんかもうちょっと足しながらなんか作品にしていこうと思います。で、今のは白と黒2色だけだったんですけど、白黒2色だけじゃなくて、例えばグレーが入っていたりとか、あとはカラーの絵、そういったものにもネガティブスペース、ポジティブスペースというものがあります。例えば後ろのこの絵なんですけど、このぐるーって回ってるのがポジティブスペースですね。この薄い部分がネガティブスペースってなるのかな。で、この辺っていうのはどっちでもない感じですね。そのどっちでもない感じっていうのは色の濃さっていうものがあります。同じグレーでも濃いグレー、薄いグレーっていうのがありますよね。その段階があって、この白っていうのがバリュー0になります。そして黒っていうのはバリュー10になります。そしてバリュー1から9までがグレーっていうことになるんですけど、この真ん中のバリュー5ぐらいのグレーっていうのがネガティブでもポジティブでもない色合いなんじゃないかなと私は思います。もうちょっと大雑把にお話しすると、このネガティブスペース、ポジティブスペースっていうのは形を作る基本で、それで形を面白くするためにこのネガティブスペース、ポジティブスペースを使いましょうって私は学校で教わりました。でもちょっと絵を描いているうちに、この白と黒以外の部分、色の濃さっていうのをバランスよく使うことによって、もうちょっとメリハリのある見た目の作品になって、表現の幅が広がるんじゃないかと、ある時期私は思いました。グレースペースの話をしたんですが、私はもう一枚のキャンバスにグレーではなくて、ちょっとターコイズブルーみたいな感じの色を全体に塗ってみました。この色の濃さっていうのは、さっきのバリュー5ぐらいを考えたんですけど、この色の濃さは黒を入れても黒が目立つし、白を入れても白が目立つ色です。濃すぎたり薄すぎたりすると、なんかどっちかが目立たないって感じになりますよね。まあ目立たないっていうか、差がはっきりしないっていう感じですね。なのでその中間ぐらいの濃さっていうのを考えて色を作りました。ではこの色で塗ったキャンバスにポジティブスペースの黒、それからネガティブスペースの白を足して単純に描いていこうかなと思っています。まずはポジティブスペースですね。
ターコイズブルーのバッグに黒のポジティブスペースを足したんですが、これだけでもバランスを考えて、まあ構成ですね、そういったものを考えて、あとは形も考えて、そういった形の面白みが出るような試みもしました。それで今度はネガティブスペースを足していきます。この丸い部分を大きくしようと思ったんですが、ちょっとここにちょこっと書いたら、これはこれで面白いなと思ったので、このままにしました。でもここだけがネガティブスペースだとちょっと物足りないんですよね。こんな感じに足しました。ネガティブスペース、ポジティブスペースはこんなもんにして、ちょっとここに1色か2色違う色を足していこうと思います。ネガティブ、ポジティブじゃなく中間の色を足していきたいと思います。まあ1色か2色でシンプルにしたいなと思っています。全然ネガティブスペースのない作品っていうのもあります。例えばこの作品とかはネガティブスペースがほとんどない絵です。これもそうですね。これとかもメリハリっていうものがないですよね。あとは逆にすごい薄い色ばっかりの絵っていうのもありますよね。それもメリハリっていうものがないかもしれませんが、そういう美しさもあると思うので、絶対にネガティブスペース、ポジティブスペースをはっきりさせなきゃいけないってわけじゃないんですけど、そういうものがはっきりすることによってまた違う表現もできるし、面白いのかなと思います。こんな感じになりました。なんかこれはいいバックグラウンドとして使って、ここになんかモチーフを後で足そうと思います。ポジティブスペース、ネガティブスペース、で中間の色が入っていますね。で、こっちですね。これはネガティブスペースとポジティブスペースを残しながら、なんか中間色を足していこうと思います。さっきこの色がいっぱい残ってるんで、その色を使おうと思います。でちょっと言うの忘れちゃったんですけど、こっちの絵はネガティブスペース、ポジティブスペースがあることによってメリハリっていうのがあるんじゃないかと思います。次はこっちですね。この部分を残したいので塗るのはこの部分だけです。この色がいっぱいあるんで、この色を塗るんですが、ちょっとこの色ですね、まあ、ネガティブとポジティブの中間の色、そういったものを足していくことによってちょっと面白くなったんじゃないかと思います。でちょっとこの辺にネガティブスペースが欲しいなぁなんて思ってるんですが、この2つはちょっと時間を置いてから書き足そうと思います。1日空けてからこの2つの絵を見るとなんか違く見えるかなと思ったんですが、そんなことはありませんでした
描いた絵を何日か経ってから見ると違く見えることってありませんか？まあ違く見えるっていうか、どんなものを描いたか忘れてたりとか、もしくはこんな風に続きを描こうと思ってたのに、時間を空けることによってもっといいアイデアが浮かんだりとか、もしくはどういう風に描こうと思ってたのか忘れちゃったりとか、そういったこともありますよね。でも忘れちゃったら今描くときに考えたらいいんじゃないかと思います。でこっちの方は昨日こういう風に描こうかなと思ってたシンプルなアイデア、それが今日になってもそれでいいかと思うのでそれを描こうと思います。それでこっちの方ですね、どういう風に描こうか迷ったんですけど、ちょっとさっき眺めていたらなんかアイデアが浮かんだのでそれを描こうと思います。さっきグレーの濃さの話をしたんですが、色の濃さってグレーだけじゃなくて、例えば濃い青と薄い青ってありますよね。同じ系列の色だとどっちが濃くてどっちが薄いっていうのが分かりやすいんですけど、例えば赤と青の同じトーンとかグリーンと紫とかでもいいですけど、違う色同士、オレンジと紫とかオレンジとグリーンとか、まあ何でもいいんですけど、違う色同士の色の濃さってちょっと分かりづらかったりしますよね。もう何十年も前の話なんですけど、私は結構いろんな色を使って絵を描いてて、その頃描いてた絵は色彩感覚のいい方々からは喜ばれたんですけど、ある知り合いのアーティストになんだかわからないって言われたことがあって、まあ好みが合わないんだから気にすることもないんですけど、その頃の私は何がいけなかったんだか考えて、その時思ったのが、その人白黒の絵を描くことが多くて、もしかすると色がわからないのかもしれないなと思って、私自身の作品を見て思ったことは、もしこれらの作品の白黒写真を撮ったら、もしかすると全部同じようなグレーで絵が見えないかもしれないなって思ったんですね。なので色を使うときに、その絵の白黒写真を撮ったらどう見えるのかっていうのを考えながら絵を描いたら、もうちょっと分かりやすい絵になるのかなとかって考えたことがあります。まあさっきお話しした人は色とかだけじゃなくて、私の表現していることにも興味がなかっただけなのかもしれませんが、まあそれは好き嫌いなのでまあいいとして、色彩を考えた時にその色の濃さっていうところまで考えると、もうちょっといろんな表現ができるのかなってそこで学びました。結構白黒の絵を描くと色の濃さ薄さっていうのを作らないと何を描いてるのか分かんなくなっちゃうので、そういったことを学ぶためには白黒の絵を描くっていうのはいいことだと思います。それからこういう違う色の濃さですね、このグリーンと紫とか違う色の濃さを見るときは、こういう目を細くしてみるとなんとなくそのトーンっていうのが分かったりします。なんかこっちの方が薄いような気がします。まあそれは目を細めなくても分かりますけどね。したらこれとこれはどうかっつったら、まあ、同じような感じかなって気がします。猫を2匹足してこっちの絵は完成です。タイトルは波に乗った猫です。それではもう一つの方のキャンバスに絵を描いていきます。
ではこちらも完成しました。タイトルは首が進化した動物です。こちらにネガティブスペースが結構来てて、こっちにもなんかネガティブスペースっぽいのが欲しいなって言ったんですが、絵を描いてる時点でそんなことを考えるのを忘れていました。でもこの黄色系の色を入れたことによってバランスは取れたんじゃないかと思います。なんかネガティブスペースとかポジティブスペースとか、そういう風に考えると分かりやすい場合もあると思うんですが、そういうテクニック的なことに縛られないで、自分で描いた絵を見てどう感じるか、その感覚を大事にして絵を描いた方が私には合っています。考えて描くか、それとも感じて描くか、そういったことは人それぞれやりやすさっていうのは違うと思います。ネガティブスペースとかポジティブスペースとか、デザインを面白くするためっていう感じで、もうすごい昔に学校で習ったんですが、その中間の色がどうのこうのっていうのは私が勝手に考えたことです。なので学術的に正しいのか間違えているのかわかりませんが、まあネガティブスペースポジティブスペースも合わせていろんな色の濃さがあるっていうことを理解すると、ちょっと表現の幅が広がるんじゃないかと思います。それからちょっとお知らせなんですけど、8月18日に私の生まれ故郷の東京都足立区でワークショップをやります。詳細はこの動画の概要欄にリンクを貼っておきます。興味のある方はチェックしてみてください。ということで今回の動画は以上です。この動画が良かったと思った方はいいねやチャンネル登録、それから動画の感想などをコメントでいただけると嬉しいです。最後までご覧いただきありがとうございます。また次回お目にかかりましょう。さようなら。